はい、皆さんこんにちは、榊篤史でございます。6時をちょっと回りましたね。慌てて原稿書いてるんです。何の原稿書いてるかというと、連載原稿なんですけどね、酔っ払っていつもやっと書いて置いとくんですよね。それをパーッと手直ししてですね、出すんですけど、これ先々週書いたのとよく似てるやんと思ってですね、これ今週はちょっと出せへんなと思って、今慌てて書いてます。まあちょっとも1時間かかりませんから、今この上げてる間にですね、上げてるっていうか、これ出力に時間かかるんですね。10分のかかるんですけど、10分の動画で出力12、3分かかるんです。もう12、3分の間、もうちょっとオーバーしましたけど、もう半分ぐらい書いてしまいましたんで、この今これ撮ってる動画を次出力してる間に多分ほぼ書けてしまうんじゃないかなと。まあまあ、もうね、長いこと連載してますんで、それも慣れたもんでございます。さて、気になるドルウォンですね。飽きませんね。1305ですよ。っていう感じ。これ明日のコスピどうなんやろうっていう俺が心配することちゃうんですけど、いや、えらいことですねこれね。ちょっとやばい、大丈夫みたいな。やっぱりね、あの韓国銀行ね、1300の手前で頑張りすぎてね、もう多分兵糧尽きたんですよこれ。どうするどうなる。あとはだからやられ放題ですね。多分通貨マフィア来てるんちゃうのこれ。まあでもよう頑張りましたけどね、やっと崩れたかっていう感じですかね。いやいやいや、まあそれは置いといて、本題はですね、こう私野球なんか見ませんよ。見ませんけど、あの毎日毎日ニュースを見てます。その大谷エンゼルスのですね、あのニュースだけは見ますよ、タイトルを。でまあたまに読むかな、10本に1本も読まないかな。この前なんか14連敗を止めた時はさすがに、あ、よかったやんと。もう今やその大谷の活躍っていうのはさ、日本人、多くの日本人にとってですね、まあものすごい清涼剤ですよね。やったーって感じ、頑張れよお前みたいなあの方がですね、こう性格的にものすごく人柄がいいというのもありますし、あのこう神対応みたいなことがいくつもあってですね、アメリカの人たちにも好かれてるというのはありますが、大変誇らしい存在ですね。活躍されることをこうむちゃくちゃ祈ってるんですけども、もう最近ですね、チームがこう不振、エンゼルスね。で今日これ今 G.com のニュース見てるんです、これ貼っときましょうか、まあ、短いです。大谷2発自己最多の8打点エンゼルスは敗れるって、なんで負けんねんと8打点も一人で勝てるんですよ自己最多らしいですけど、それでも負けるんかという感じですね。アナハイム時事って短いに読んでしまいましょうね。米大リーグは21日各地で行われ、エンゼルスの大谷はロイヤルズ戦に3番指名打者で出場し、スリーラン2本を放つなど4打数3安打自己最多の1試合8打点をマークした。チームは延長11回11対12で敗れたって、負けんなよお前らってで他のやつらが、だからあれですね、他のやつらって言ったらあれですけど、3点しか出せなかったってことですね、11点のうち。大谷は6回に8試合ぶりの14号を放ち、9回には今季4度目の1試合2発目となる15号で延長に持ち込んだ。7、11回には犠打を放った。大谷が犠打ね。大谷は試合前にブルペンで27球を投げて調整した。6勝目を目指して22日のロイヤルズ戦に先発登板予定と、日本時間は今日でございますね。だからあの今日の日本時間、明日の日本時間で、いや朝から朝あたりからですね、いやはいいや、あのね、エンゼルスというチームがですね、監督が更迭になったというのをもう2週間ぐらい前に記事で読みました。あまりにも負けが込んで、まあ、日本でもよくある話ですよね、監督交代っていうのが。で大谷は今季ですね、移籍というふうに言われてまして、年俸60億とか80億だから、そんなんですよね。まあまあ別にいいんですけど、あの、まあなんとなくですね、こうあこの赤いユニフォームに馴染んできたんでですね、
そこでねそれなりに活躍されるのは望ましいし、まあ、本人もね馴染んできた渡米以来確かここですよね、変わってないですよね。あんまりそのお金のことをやいのやいの言わない印象のある方ですけど、まあそれなりにね、うん、活躍にふさわしいだけの年俸は取ってほしいですよね。まあそれにしてもね弱すぎるやんみたいな、なんか昔々のダメトラみたいな。僕阪神ファンって言っちゃいますよ、阪神ファンじゃない、あの昔どうでしょう、あの優勝するまでベイスターズのファンでしたけどね、あの太陽ホエールって言ってた頃からのですね、あのファンで、今も最近全然全く見ないし、あの私が見ていた頃の選手って今三浦監督だけですね他全部いなくなりました。あの優勝した時がですね27、8年前ですか、26年前ですかね、あれでね嫌になりました。なんでかっていうと、あの弱い時から私はずっと応援してるんですよ。あの横浜球場も何度も行きましたしね、ところがあの年優勝して大フィーバーになったら、途端にあの横浜のファンやねん俺みたいなやつがいっぱい出てきてですね、前からのファンやったみたいな顔するわけですよ、お前らなみたいな、あれに幻滅をしました。それまでね横浜の出身で結構多いでしょ東京って、というとあれ横浜のファンですかとか言うといよーとか言う人が多かったんですけど、ほんまは隠れ横浜やったんやみたいな。もう私はね職場の近しい先輩があの横浜ファンやったんで、もうその頃はですね3月頃になると、よ困ったな全部計算したら80勝するぞとか言われて、誰がやねんと、遠藤が23勝やろとか言われて、せえへんそんなせえへんそんなせえへんって、そう、そういう計算をしてるとそう80勝になったりするわけですよ。当時三浦がまだ新人でしたかね、まあそれを最後にですねしらけましてですね、野球を見なくなりましたね。その後まあ今でもね結果だけ見てますけどね、最近は DeNA ですかになってですね、勝った負けたぐらい見てますし、あと今年から新庄の日ハムが勝ったかな負けたかなってそれぐらい見てますね、もう自分からテレビつけてみようという気には全くならないわけですけど、あのニュースでこの大谷さんがですね、活躍されるのを見るのは好きです、に記事を読むのを好きですよ、ああやってるやってるって。この人の場合に本当なんていうかこう欠点がないですからね、こうまああの本間とか知りませんけど、その伝えられてる記事だけ読んでると、この人間的なですねこう歪みというのがほとんどない感じがしました。で、あのあれがないでしょ、浮いた噂ないでしょ、日本に帰ってきはってですね、実はですね、あの日本にいる間はですね湾岸エリアの某タワーマンションの最上階かなんかにいらっしゃるそうなんです。女性週刊誌から電話がかかってきましたね、そのマンションどうですかみたいな話を取材されたこともあるんですけど、私はあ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 いいとこですよみたいな、まあそれ以上言いようがないよそんなんで感じですけども、お母様がね秋田かどっかから出てこられて食事のお世話等をされているということになります。この方大丈夫なのかなと、女性との噂ないですよね、まあいいんですけど、そのまあでもそのもっと強いチームにね、なんかそういうことをちらっと一回去年あたりおっしゃったことありましたよね、もう勝ちたいなみたいな。で二刀流でしょう、まあこのチームだから二刀流できるっていう話もあるようですけどね、でもより強いチームに行った方が勝ちやすいんちゃうのと、だってそれはそうでしょう、勝てるチームに行った方が勝ちやすいでしょう、この弱いチームだともしかすると勝てる試合を落としたりすることはあると思うんですけど、まあ、あの私はあんまりその野球に詳しくないからあれですけども、まあなんともですね、残念、こういう話を聞くとね、まあそこまで私入れ込んでないんでね、入れ込んでないんで、まああれですけど、ちょっとなんかこうざわざわとした気持ちになりますね。どないやねんっていう肩下っていうのはせっかく張っても入れてるんでしょ、この打点の打点をというざわざわとした気持ちになります。このジジドットコムのですねサイト、まあまあ別にあどこ読んでも一緒だと思うんですけど、一応貼っておきますね。大谷2発自己最多の8打点
ねえ、1試合で1打点出したってね、よかったよかったって言うわけでしょ、あの世界は。それを8打点も出してるんですよ、ほんまに。エンゼルスは敗れるって、なんか情けない感じなんだけどね、米大リーグということで、今日のですね、22日の16時47分に出た記事でございました。はい、皆さんどうもありがとうございます。